はい、おはようございます。おはようございます。顔面パンパンでございます。パンパンでございます、はい、今日はね、5と2日目ということで、まずはね、朝からエギング、朝真面目ちょっと逃したんですけどね。まあでもまだ間に合いますよ。ちょうど満潮からの下げ始めのタイミングなんで、はい、しっかりしていきたいと思います。勝手にサポッティング。後藤2日目、一発目ですね。到着しました。最近マー君がめちゃめちゃ釣るんで、プレゼントを用意してきたんですよ。エギをね、ちょっと購入してきたんですよね。好きなの。いいですよ。ダートマスターのリアリストですね。これももう鉄板ですから。なんでだ、お兄ちゃんには内緒です。ういおーい、あ、結構ある。どうですか。やりましたね。こっち向いてくださいよ。わー、よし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 。タモいるんじゃない、それ。タモいるいるいる、ハゲ。頑張っております。頑張っておりますよ。一人でできるもんね。ああ、ちょっと一回ダッシュがする。ナイス、ナイス、入りましたね。いいね、マー君。戻ってきたっすか、調子。もしかして戻ってきちゃってますね、調子が。おー、いいね。やりましたね。ちょっと測りましょうか。640やけど、620、600サービス、600サービスでーす。エギはつぼのやつです。ブルーヤコースね、これね、はい、これ3.5、いい、これやっぱいいです。おすすめですね。これもまた今回もらったエギなので。あ、おー、素晴らしい。ちゃんとサポっていきます。いいですね。はい、あー、綺麗。まっちろちゃん、ちょ、感想一言いいですか。今日は釣れないと思ってたから、後藤すごく好きになりました。はい、当たったもんね。そしたよ、イカタン。ちょっと来ましたね。びっくりしてなかったっす。大きくないですね。また落ちパクですよ。ちっちゃい。あとちゃんでした。はい、皆さんこんばんは。こんばんは。入ってまいりました。今回ちょっとここからが本題となるんですけどね、釣れるエギっていう動画を出させていただいたんですよね。そのエギの紹介の方もね、ちゃんとしていこうということで検証してたんですよね。そうなんですよ。デュエル用釣り使い出してからの超過アップがやばい、はい、縛り出してからの超過がエグいってことでね、ちょっと振り返りまして、はいはい、秋以下に実績があったエギ、これをちょっとまず紹介していきたいと思います。私からいきましょうかね。ヨウズリさんのね、アオリ級、まあ、これロングキャストなんですけど、まあ、ノーマルのアオリ級の方ですね。僕がメインで使ってたの、はい、今ちょっとストックがなくなっちゃったんで、イエスイエス、はい、ちょっとロングキャストの方を持ってきました。これめちゃめちゃお世話になりましたね。僕はもう完全にこれ、はい、
これダートマスターパタパタですね、はい、この色やばいんですよ。ケイオレンジダークグリーン、ダートマスター、これラクダ入ってないタイプ、ね、これ入ってないタイプです、はい、見ないこれ売ってない。どこにあるの。めちゃくちゃおすすめっす。これは振り返ってみると、うん、オレンジ系なんですよ。そういうことに気づいたんですよね。秋はオレンジおすすめです。おすすめです。はい、でも本当にこれ使って釣れて、うん、違うエビ使って釣れなくて、うん、戻したら釣れたりとかも全然ありますよね。おいこれしか使わんぞい。続いてですね、気温がだいぶ下がってきまして、はい、海水温も下がっていくと、今から活用していくエギ、はい、紹介していきたいなと思います、はい、去年僕らが検証してからの超過だったエギ、実績があったエギ、はい、デュエーゼさんですね、ダートマスター 3.5 号ですね。リアルイソスジエビと、モンスターマスターっていう、これはもうどっちもラトルが入ってないタイプのエギになります。これがめちゃめちゃ良かったですね。理由としてはですね、冬場っていうのは海水温が冷たいじゃないですか、はい、活性が低い時にケイムラよく使用するんですけど、冬が悪い時とか、これめちゃめちゃ釣れましたね。今年もケイムラ押して使っていこうかなっていうところと、今年に入ってからね、この煽り球のケイムラ、ケイムラボディ 3.5 こんな感じの、これをねちょっと使っていこうかなと思っております。僕はこの2つですね、煽り球です、リンク、これは鉄板でしょうね、もう皆さんも昔からご存知でしょうね。これとこれです。これ半端じゃないですか。スーパーブルヤコのオレンジボイルか、はい、オレンジボイルってやつ、はい、これ昔からあるシンプルなやつやんけど、操作性がもうめちゃくちゃいい。塩の噛み方が尋常じゃない。ゆずりさんありがとうございます。冬はとりあえずこの煽り球、はい、ってことでね、はい、エギの方を紹介していきましたけど、みんなついたエギがあると思うんですけど、ちょっとでもね参考にしていただければと思います。それと僕卒業したいことがあるんですよ、はい、バッグボロボロなってたんで、はい、新しくさせていただきました。そうだよ、はい、皆さん見てみます。別にバッグなんてね、皆さん皆さんご存知ですか、リルガルシア。リルガルシア、これすごいんですよ。これを外すとですね、椅子になってる、椅子になっちゃってですね、すごいな。これもリルガルシアなんですよ。怒られるぞお前。絡ませてもらいますけど、はい、ああ、はあ、はあ、はあ、いいじゃないですか、はい、ああ、いいやん。泳がせの時とかもう、あ、確かにバッチリですか、いろいろと、いろいろと、ああ、いいね、でも、はい、この中、ほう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 、全部サングラスから何から、サングラス、これえぐくない量、いや、いりますからね。私これ欲しくなったでしょ、皆さん。なんで、いや、普通にアフガルシアでいいやん。え、なになになに、はい、ってことでね、はい、ちょっとでもね、参考になったなって思った方もね、はい、グッドボタン、チャンネル登録の方もね、そうですね、ぜひ本当にお願いしますよ、これ僕たちも頑張って、皆さんに誠意を持ってお届けしたいと思ってますからね、うん、はい、間違いないです、はい、2020年残りわずか、はい、最後、意気込みをどうぞ。この前、なんか、柿の種を踏んだら、あ、ちょ、もう一回バー